アメリカのジョン・マケイン上院議員から特別にメッセージをお寄せいただいております。マケイン上院議員のメッセージは田久保忠恵共同代表よりご紹介をさせていただきます。上院外交委員長でございますけれども、マケインさんのメッセージを読み上げたいと思います。最初でございますけれども、マケインさんはかつて大統領候補の一人で、現在、上院の外交軍事委員会の委員長でございますから、こういう席では憲法改正をすべしとかするなとか、これはおっしゃれない、お立場上、これ難しいんだと思います。したがいまして、ここに憲法ということはありませんけれども、どうぞ私がこれから読み上げます文章の中から、マケインさんが意図するところをお汲み取りいただければというふうに思います。それでは読み上げます。美しい日本の憲法を作る国民の会の1万人大会でご挨拶する機会をいただきましたことにつき、日米国会議員連盟会長中曽根博文参議院議員にお礼を申し上げます。この重要な大会に私自身が出席できないことをお詫びいたします。ご承知の通り、ワシントンにおける2つの党が一致するとき、アジア太平洋の私たちの友人および同盟国に対して常に強いシグナルとなります。それゆえ日本が同盟国の支援を含む集団的自衛に関与することを可能にする法律が日本の国会において承認されたことを同僚たちと私が共に強く支持する旨をお伝えすることを嬉しく思っております。日本が採択した新たな措置は国際の平和と安全に貢献するとともに日本と米国との間の非常に重要な同盟を強化するものです。70年間にわたり日本は平和、民主主義および法の支配に対する不変のコミットメントを示すことによりアジア太平洋の模範となってまいりました。私は日本が安倍総理大臣も述べられているように国際平和に積極的に貢献するよう努め、地域および国際的安全保障により大きな役割を果たすことを引き続き還元いたします。私は米国が新たな日米防衛協力の指針の下で日本と協力して新たな措置を実施することを楽しみにしております。最後に安倍総理大臣のリーダーシップに対する感謝を表明したいと思います。過去3年間日本は日米両国がこの70年間維持に努めてきた国際秩序を守るために新たなレベルのエネルギーとコミットメントを示してきました。私は日米同盟が引き続き深まり、アジア太平洋地域および世界中に平和と繁栄の利益を広げていく中で、安倍総理大臣および将来の日本のリーダーの皆様と引き続き協力していることを楽しみにしております。米上院議員ジョン・マケイン、以上です。さて、本日は党派を超えて多くの国会議員の皆様にご来賓としてご出席をいただいております。ここで各党の代表からご挨拶をいただきます。本日の行事開催にあたりまして各党に対しご挨拶のお願いをさせていただきましたが、本日は2つの政党の代表からご挨拶をいただくことになりました。まずはじめに安倍晋三自由民主党総裁よりビデオメッセージをいただいております。安倍総裁には当初ご出席を予定しておいてくださったということですが、皆様ご承知の通り今日は衆議院で予算委員会が開かれております。やむなくメッセージということになりましたが、ありがたいビデオメッセージをこれからご披露させていただきます。ではよろしくお願いいたします。ご来場の皆様、
こんにちは。自由民主党総裁の安倍晋三です。本日ははるばるインドベトナムからのご来賓もお迎えし、今こそ憲法改正を武道館1万人大会が盛大に開催されましたことに、これからお喜びを申し上げます。憲法改正の早期実現を求めて、全国各地からご参集された皆様にこれから敬意を表します。来年は日本国憲法が公布されてから70年の節目を迎えます。我が国は戦後、現行憲法の下で自由と民主主義を守り、人権を尊重し、法を尊ぶ国として一貫して世界の平和と繁栄のために貢献してまいりました。現行憲法のこうした基本原理を堅持することは今後も揺るぎないものであります。他方、70年間の時の流れとともに、国の内も外も世の中は大きく変わりました。この間、憲法は一度も改正されていませんが、21世紀にふさわしい憲法を追求する時期に来ていると思います。また、現行憲法が日本が占領されていた時代に占領軍の影響下でその原案が作成されたものであることも事実であります。憲法は国の形、未来を語るものです。その意味において、私たち自身の手で憲法を作っていくという精神こそが新しい時代を切り開いていくことにつながるものである。私はそう考えます。自民党は結党以来60年、憲法改正を党是とし、選挙の公約にも憲法改正を明記してまいりました。平成24年には党として憲法改正草案を発表し、具体的な改正項目を示して、これを世に問うてまいりました。憲法改正の手続きについては、第一次安倍政権で国民投票法が制定され、第二次安倍政権で宿題とされていた投票年齢の18歳への引き下げが実現しました。憲法改正に向けて渡っていく橋は整備されたのであります。そして今、憲法改正に向けた議論が始まっています。そこで大切なことは、その議論が国民的な議論として深められていくことであります。憲法改正は衆参両院の議員のそれぞれ3分の2以上の賛成が得られて発議されますが、その政治を決めるのはあくまで国民投票です。国民が憲法を改正すべきだと思って初めてなされるものであります。憲法改正は党派を超えて取り組むべき大きな課題です。各党の皆さんにも協力を呼びかけ、実りある議論を十分に行い、国民的なコンセンサスをフルに至るまで深めてまいりたいと存じます。新日本の憲法を作る国民の会の皆様におかれては、全国で憲法改正1000万賛同者の拡大運動を推進し、日本の国づくりの国民的議論を盛り上げていただいており、大変心強く思います。21世紀にふさわしい憲法を自らの手で作り上げ、その精神を日本全体に広めていくために、今後ともご尽力をいただきたいと存じます。憲法改正に向けて共に確実に歩みを進めて
まいりましょう。ありがとうございました。私たちの活動を激励する素晴らしいメッセージを頂戴いたしました。次に中山京子次世代の党代表よりご挨拶をいただきます。どうぞよろしくお願いいたします。ご紹介いただきました次世代の党代表を務めております参議院議員中山京子でございます。本日今こそ憲法改正を1万人大会がこのように力強く多くの皆様のご参集の下で開催されますことを心の底から嬉しく思っています。皆様、本当にこの大会にご参加くださいまして誠にありがとうございます。日本の未来に明るさが見えた記念すべき日となるように考えております。この大会を開催してくださいました美しい日本の憲法を作る国民の会共同代表の櫻井よし子先生、田久保忠也先生、三好徹先生、そして関係者の皆様に心から敬意を表しますとともに感謝申し上げます。さて、私たちは今の日本の現行憲法、良い面もたくさんございますけれども、この現行憲法が独立国家の憲法ではないということをしっかり認識する必要があると考えています。この憲法に忠実であろうとすればするほど、日本は独立国家としての体を出さなくなり、平和の維持すら危うくなってしまいます。例えば、北朝鮮によって拉致された多くの被害者を日本はまだ救出することができません。日本は北朝鮮の工作員が日本の国内にやすやすと潜入するのを防ぎませんでした。日本人を襲い拉致するのを防げませんでした。さらに日本政府は多くの日本人が北朝鮮に監禁されていることを分かっていながら救出しようとせず放置してきました。敗戦後の日本では国が国民を守る、国土を守るといった独立国として当然の言葉を使うこと、国家という言葉を使うことすらできない状態が続いてきました。大層情けない国になってしまったと思ったことが何度もございます。なぜでしょうか。突き詰めていけば現行憲法に行き着きます。日本は独立国家として長い歴史、伝統を持つ日本の心を大切にした日本人自らの手による自主憲法を制定しなければなりません。次世代の党では現在草案を提示すべく精力的に作業を進めております。現行憲法改正すべき点はいくつもありますけれども、先ほど櫻井よし子先生のご挨拶にもありました通り、マックネリー、メリーランド大学教授はじめ多くの学者の方々が指摘していらっしゃいます通り、コピペと揶揄される全文を日本の歴史、伝統、文化を踏まえ、日本
全軍とすることがまず必要であると考えています。次世代の党は将来の礎を築く、今私たちは重要な時を生きていると考え、これからの日本50年70年後の日本のありようを考え、日本が国際社会から信頼され尊敬される国家として存立するために、平和を維持し明るく温かな社会を築くために自主憲法の制定を目指してまいります。美しい日本の憲法を作る国民の会がさらに活発に活動されることを、国民の啓蒙をさらに図ってくださることを心から願い期待しています。今日ご参集くださいました皆様と共に手を携え、憲法改正の実現に向けて私どもも頑張ってまいります。どうぞ一緒に日本の本来の憲法制定まで頑張ってまいりましょう。